番線をご注意ください。1番線には各駅停車、押上駅が到着をいたします。当駅出ますと、青戸、立石、四杉、八広、伊豆、押上の順に停車をいたします。また、押上から先の都営浅草線は運転を行っております。押上で折り返し運転を行っております。浅草、日本橋、新橋、五反田方面、ご利用のお客様、終点の押上駅へお乗り換えください。都営浅草線が現在運転を行っております。ご乗車ありがとうございます。そのともに到着です。車内にお忘れ物、落とし物をなさいませんようご注意ください。今、黄色い天井ブロック内側にお止まりください。2番線通過電車をご注意ください。といってますと、青戸、立石、四杉、八広、伊豆、押上の順に、押上から先、都営浅草線内終点の西窓辺まで各駅に停車いたします。各駅停車上野駅に到着です。2番線各駅停車上野駅へ発車いたします。2番線各駅停車上野2番線、気をつけご注意ください。1番線、到着が出たら、安全上級の青鳥駅です。
下げまして、下地を引きまして青とりとなります。まず、こちらの人は、いや、森本へご提供した上です。到着です。お隣、1番線です。1番線ご注意ください。1番線到着の電車は、各線特急各駅停車、西馬込です。青と撮影機、上数字、2キロ、20でお知らせの準備。それから先は、新しい世界、新馬込まで各駅停車いたします。10時55分発の各駅停車、西馬込となります。高砂到着です。1番線停車中の電車は、アクセス特急の青戸行きです。次の押上まではあります電車は、55分発の各駅停車の西馬込となります。アクセス
特急の青砥行きが発車いたします。まもなく1番線には15分